皆さんこんにちは。今日はゴッホ展に行ってきました。揺らめくタッチと強烈な色彩でひまわりなどを描いたことで知られるポスト印象派の画家フィンセント・ファン・ゴッホ。本展ではオランダ人の彼がフランスに出てくる前と後の作風の違いに焦点を当て、同時代の作品とともに紹介する展覧会です。はい、ゴッホは、基本的にフランスで活躍したっていう風な印象っていうのが非常にあると思うんですけども、もともとオランダの人です。で、オランダ人で お父さんが、聖職者だったんですね。ということでゴッホは非常にその、牧師さんといいますか、自分もお父さんのような聖職者になりたいっていうことで、いろいろ活動したりとかしていたわけなんですけども、ちょっといろいろねやりすぎちゃったりしてしまいまして、で君は聖職者には向いてないよというふうに聖職者たちの側から言われてしまったと。でそれでその聖職者になることを諦めて、ここからが大事なんですけれども、27歳の時に初めて画家になろうというふうに決意します。で彼は37歳で、亡くなってますので、その生涯彼がその画家として、活躍したのは10年間なわけです。でしかもその10年間の中でも最初の 2,3 年っていうのは、修行時代みたいなものが入ってますので、本格的に絵を描いていたっていうのは多分 7,8 年というふうに考えていると思います。その7,8 年で、あれだけの膨大な、作品を描いたという、そういうところでも非常に特筆すべき画家なのではないかというふうに思われます。ゴッホは基本的にそのフランスに出てきて、活躍したというふうにさっき言ったんですけれども、その前にそのオランダで、絵を描き始めたということがあるわけですね。でその時のそのオランダ時代の作品と、そのフランスに出てくる前の作品と、それからフランスに出た後の作品というのの、違いを非常にこう見せるという、その二部構成になっているということが、今回の展覧会の特徴になってくると思います。で、ゴッホの、オランダ時代といいますか、そのフランスに出てくる前の作品というのは、親戚にアントン・マウヴェという人がいまして、その人にちょっと絵の手ほどきをされたというふうに言われています。でこのアントン・マウヴェっていうのがどういう人かっていうと、ハーグを中心に活動した画家で、その人たちというのはハーグ派っていうんですけれども、どんな作品を描いたかっていうと、農民たちのですね、いろんなこう日常風景みたいなものを描いたということで、どちらかというとゴッホっていうのはフランスに行くと非常にこう明るい作品を非常にこう強烈な色彩の作品を描いているわけなんですけれども、まだこの当時というのはこのハーグ派の影響を受けまして、非常にこう落ち着いた、ある意味暗いというふうに言ってしまっていいと思うんですけれども、そういった色調、農民たちの生活なんかを描くというような、そういったことが非常に多かったわけです。オランダにハーグっていう町がある、都市があるの、そこを中心にみんな活動していた画家たちというのがいて、でその人たちが描いていたものがそういったものだったっていうことですね。で、ゴッホ の今回はこの作品はとしては来てないんですけれども、ゴッホ のフランスに来る前の作品というので、有名な大作というのが、この作品です。でこれはジャガイモを食べる人々とかっていうふうに言われていたりする作品なんですけれども、ゴッホはこれを、非常に気に入っていて、リトグラフなんかを作っているんですね。でそのリトグラフっていうのが、今回 の展覧会にも出てますので、それをご覧になっていただければいいと思うんですけれども、で、そういったことで、ゴッホはこういう作品を描くためにいろんなその農夫の、顔ですとか、そういったものをずっとこう農夫をモデルさんにして、いろんな農民たちの顔を描いていくわけなんですよ。でそれが今回もいくつか見ることができます。で、この作品の中のですね、実はこの女の子というふうによく物の本には書いているんですけれども、この女の子を妊娠させてしまったという、そういう噂が立っちゃったんですね。
要するにまあこの女の子が妊娠しちゃって、そのお父さんは誰かって言った時にゴッホじゃないかっていうふうに疑われてしまうわけです。でそれで、まあゴッホはその今度人を描くことができなくなってしまったわけなんですけれども、その時にその頃に描いた作品というのが、実は今回私が非常に興味を持って楽しみにしていた陶器と、洋梨のある生物という作品が今回出てます。で、その作品はもうやっぱりなんかすごい暗いんですけれども、非常に質実剛健な感じで、私はなんかゴッホとはおそらく全然思えないような、皆さん思えないような作品なんですけども、あ、こんな作品もゴッホって書いていたんだなっていうふうに思っていただけるといいのかなというふうに思います。はい、でそれでゴッホは、1886年、33歳の時に突然弟のテオを頼りまして、パリに出てくるわけなんですね。でその時から、ゴッホというのの、ゴッホのそのさっきの暗い作品というのがどんどん明るくなっていきます。でなんで明るくなっていくかっていう と、例えばまあテオというのは画商さんですから、そのテオをですね通しまして印象派の作品を見たりとか、まあ、とにかくその当時パリの前衛というふうに言われ、前衛芸術家と言われる人たちの作品を見ることによりまして、ゴッホの作品というのはバーッと明るくなっていくわけなんですね。ということもありますので、まあ、その今回の展覧会は2階で、オランダ時代の作品を見て、で1階でそのフランスに来てからの作品を見るっていう、そういうふうな感じになっているわけなんですけれども、まずその階段を降りたところに、そのゴッホが影響を受けた画家たちの作品っていうのがバーってこう展示されてますので、そういったものもご覧になっていただくといいと思います。で、あまりいろんなところで言われていないんですけれども、ゴッホというのは実はモンティセリという画家の影響も受けたというふうに言われています。でこのモンティセリという人は非常にこう、絵のタッチというのが荒々しくって、で非常にこう厚塗りの画家なんですね。でその人の、作品というのを実はゴッホは非常にこう参考にしたということを言われていたりしますので、その人の絵というのもぜひご覧になっていただくといいと思います。でその人のおそらく影響を受けただろうということで、お花の絵なんていうのも展示されていますので、そういったものもご覧ください。パリの屋根という作品が今回展示されているんですけれども、アイルランドナショナルギャラリーというところから出品されている作品です。でこれは、ゴッホが本当にパリに出てきたばっかりの時に、モンマルトルにその当時、テオと一緒に住んでいたみたいなんですけれども、モンマルトルの、まあ、アパルトマンのですね、窓から見えた風景というのを、ゴッホが、絵に描いています。でこの風景を見ていただくと、まだまだ非常にその、オランダ時代のその暗い作風っていうのを引きずってる感じっていうのがありまして、ちょっとそういった作品なんていうのもまだそのゴッホがまだゴッホになる前の作品というようなことで、見ていただけると面白いんじゃないかなというふうに思います。ゴッホというのは非常にこう有名なのが、結局そのフランスに行って印象派の人たちの絵というものに非常にこう影響を受けて、でそれから、今度アルルに行くんですよね。でこのアルルに行くのは何でかっていうと、まあ、そのフランスでのいろんなこう人間生活に疲れちゃったっていうのと、それからアルルにはその彼が非常に憧れた、まあ、彼はこう日本人にもなりたかったぐらい日本オタクだった人なので、アルルに行けば日本の強烈な太陽の光があるというふうに思ってというか、まあ、勘違いしてアルルに行ったわけです。でそしてまあそこで、まあ画家の共同体、画家たちがみんなで、助け合って生きる、そういう共同体を作りたいと思ってアルルに行くわけなんですね。でそこで、まあ、いろんな人にこう声をかけるんですけれども、結局来てくれた人は、まあ、彼が尊敬していたゴーギャン一人だったということになるわけです。だから、まあ、今回の展覧会でひまわりっていうのはないんですけれども、有名なひまわりっていうのも、実はゴッホがそのアルルでゴーギャンを待ちながら、ゴーギャンのためにゴーギャンの
お部屋を装飾するために描いたっていうのがあのひまわりの有名な絵なわけね。で、なのでそのゴッホのアルル時代というのはゴーギャンが来るまでっていうのは、まあ、ものすごいあのもうルンルン気分で絵を描いてるっていうことがあって、まあ、今回の展覧会でもあの麦畑の絵なんかが出てきてると思うんですけれども、あの麦畑なんていうのもそのしながら、絵を描いていたっていうような、そういうふうな頃の作品というふうに考えていいと思うんですね。でところがゴーギャンが来ました。でそうするとあの初めのうちは、まあ、仲良く、まあ、ゴーギャンは割と渋々アルルに来てるんだけれども、とはいえ、まあ、あの2人でこうなんとなくこううまくやっているんですけど、まあ、それが3週間目4週間目ってなっていくとどんどんその彼らの、芸術に対する考え方っていうのが全く違ってきているっていうことがもう如実に分かってしまって、で最終的にはあの、まあ、それがあの非常にこういさかいといいますか、あのもうピリピリした関係になってくると。でそうなった時に、ゴッホのは結局こう精神的な発作を起こしてしまって自分の耳たぶを切り落としてしまって、このゴッホの耳切り事件というのがあるわけなんですね。でそれによって、まあ、ゴーギャンは結局そのままパリに帰ってしまい、そして、まあ、タヒチに行くというような形になるわけなんですけれども、ゴッホはそのまままずアルルに残りまして、ドサンレミの療養院に、まあ、入りまして、で、まあ、入院するわけです。でそして、まあ、入院した後に最後にオーベールシュルオワーズというところに行きまして、まあ、数ヶ月そちらに行くんですけれども、結局まあ最終的に自分が手をですとか弟夫婦たちの負担になっているということに気づいてしまいまして、で、まあ、自分でそのピストルを自分で撃って、でそしてまあ自殺未遂をすると。で、まあ、そのまあ自分で撃ってそのまま亡くなれば苦しむこともなかったんですけども、結局、まあ、そこでですねちょっとこうあんまり命中しなかったらしくって、2日後ぐらいに苦しみながら亡くなっていくというような、そういうふうなことになるわけですね。でその今回のこの糸杉っていうのも、彼がですね療養院にまあ、要するに精神科 の、 精神病院にいた時に、まあ、彼が見出したモチーフというふうに言われています。でその時に彼はまあ、お手紙にいろいろ書いているんですけれども、まあ、自分はこれからこの糸杉とあとオリーブというのを、まあ、自分のモチーフにしたいというふうなことを言っていて、こういうふうな、まあまあ、非常にこう燃え立つような、糸杉の絵なんかをいろいろ描いているということになるわけです。ゴッホのおそらく全ての作品の中で好きな作品というのが来ていて、あ、よかったなっていうふうに思ったのが、この作品です。これはサンレミの療養院の庭という作品で、まあ、ゴッホがまだその療養院に入ったばっかりの頃に、サンレミのですね庭の片隅というのを何点か描いているんですけれども、その時の一点というふうに言われています。でゴッホっていうとさっき の、 糸杉ではないんですけれども、非常にもうあれはこの晩年のタッチになってくるわけなんですけれども、もう燃え立つようなもうゆらゆらと揺らめくような筆致で、そしてものすごく強烈な色彩で描いているっていうことが、まあ、大体こうゴッホのイメージっていうのはあるんじゃないかなっていうふうに思うんですけれども、これは比較的すごく穏やかな作品なんですよね。緑が非常にこうみずみずしくって、まあなんだろうな、まあ、ゴッホらしいタッチっていうのもあるわけなんですけども、そんなにこう激しい感じでもなくって、すごく穏やかな感じっていうのがあるんじゃないかなっていうふうに思うわけです。で、まあ、ゴッホっていうと、まあ、やっぱりなんかちょっと行き急いじゃったみたいなところとかがあって、本当にこうもう数年の間にもう何百とかもしかしたら何千かも何千点かもしれないんですけども、そういうふうな感じで絵を描いていった人で、そしてまあ最後の方は、まあ、かなりこう精神的にちょっと錯乱しちゃったような状態で、まあ、どんどん絵を描いていくっていうような、そういうふうなイメージっていうのがあるんですけれども、ゴッホにもこんな穏やかな時があったんだっていうことをちょっと思わせてくれるような、ほっとするような作品だなっていうふうに思っていつも見ています。展覧会のたびに作っている動画なので、定期的とは言えないんですけれども、もしよろしければチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。